福岡市地下鉄七隈線は今日から平日朝の時間帯の増便を含む新ダイヤでの運行を始めました。福岡市交通局によりますと、改正後のダイヤでは平日朝の時間帯に3往復、夕方に1往復をそれぞれ増便します。朝の時間帯の運行間隔は最短で3分になるということです。また土曜と休日は朝の時間帯に4往復、昼は5往復、夕方に3往復をそれぞれ増便するということです。七隈線では去年3月に天神南から博多駅までが延伸し、通勤通学時間の混雑が目立つようになっていたことから、増便により混雑緩和を進めたいとしています。